じゃあさ、謝らなくていいから教えて。あの、この3日間、私のこと考えてしたり、した？トークテーマがドエロインラ娘だな。男の俺に聞かせるな、そんなこと。悶々とはしてたけど、カノにしてもらった時、これでも勝ってくらい、それこそ人生で一番出したから、空になったというか、お前高校生なら3時間で次の弾補充できんだろ。なんで3日間1000人になってんだよ。そうなの？一度出しちゃうとしばらくはできなくなっちゃうものなんだ。いや、ここら辺エロゲ主人公だったら何発でも射精できるぜっていうエロシーンあると思うんだけど、亀梨クリエイティブの主人公だと、もう1セックスにつき1射精で終わりって感じなんだ。てか、男の女にトークやめない？いや、普段なら毎日でもするし、1日の最高記録が5回なんて日もあった。あーこれ、カノの前で言わされるのほんと恥ずかしいな。いや、その前に俺に聞かせるのを恥ずかしがってくんないかな。聞いてねえよ、お前の1日の最高記録なんだよ。私的には興味津々なんだけど、男の子のオナニー事情もっと聞きたい。いや、知ってるし俺は。その男の子の〇〇シリーズやめない。それ以外ないんか話題。ただカノンにしてもらった時は、一人でした時よりも気持ちよさがはるかにすごくて、あいよいよいよ、もう男の一人だけのオナニー事情なんてたかが知れてるから、カノンにしてもらった時の状況とかいろいろ説明して。それこそ気力に体力に、体の中のあらゆるエネルギーを絞り出されたというか、全身を空っぽにさせられた。あーいいね。女の子に対してここまでスッキリしたコメント言えるのいいんじゃないか。まあでも、あの時は徹夜していたからっていうところもあるんだろうけどさ、一人でしようにも、カノンにしてもらった時の刺激を思い出すと、まるで物足りなくて、興奮に刺激が追いつかないというか、全然その気になれなかった。おーい。この3日間お前が1000人になっていたのは、そんな背景があったのか。ドエロインラ娘なカノンにとって最高のコメントじゃないかこれ。そんなにすごかったんだ私。私にこんな才能かみたいな。すごかった。カノンにしてもらうのが超高級エビチリだとすれば、一人でするのはカップラーメンくらいのさ。わかりづれえ。それ何、中華料理で例えてんの？超高級エビチリって微妙なチョイスだな。かわいい。超高級エビチリ笑顔かわいすぎる。俺を喜ばせたってだけで嬉しそうに笑うカノンを見て、こんなけなげな一面があるんだと愛しさを煽られた。いや、ちょっとこういう献身的な彼女って童貞大好きだからね。これはもう来たべ。セックスまであと何秒とか、そういう表記までした方がいいかもしんない。まあ、編集めんどくさいから絶対やんだけど。そっか。私、上手にできてたんだ。それも人生で一番気持ちよかったって言ってもらえるくらい嬉しい。まあ、思えば主人公って童貞だから、女の子にしてもらったっていう状況が人生で一番気持ちよくなかったらやべえんだけどね。もうそんな奴は一生自分の右手でしこってろって言いたくなるけど。何でもしてあげたくなっちゃうな。してほしいことがあれば言ってね。私、今なら尽くしてあげられそう。よし、主人公、雰囲気完璧だ。この感じで言うと、セックスっていうよりかはご奉仕プレイに近い感じなのかな？今後の展開としては。今後一人でしたくなったら声かけてね。仕事と体調の都合さえ悪くなければ。私、拒否らないから。え、こんな可愛い彼女おる？てか、あの、こじれ具合が嘘のように無賛しとるやんけ。コロッと変わったな、180度。私なしだと気持ちよくなれなくなった責任、ちゃんと取るから。え？えぐいね。今、カノルートだからだけど、はみ出しクリエイティブ史上最も可愛いヒロインに名乗り出てるぞ。カノの手がそっと俺の股間に触れた。俺の彼女がエロすぎて可愛い。いや、もうエロくて可愛いの最強だよな。可愛いだけじゃダメなんだよな。ところでカノは、俺に尋ねるってことは、もしかして一人でしてた？ああ、いよいよいよ、女の子のオナニー事情深掘りしよう。もう男のオナニー事情なんて聞きたくなかったわ、本当に。一昨日もしてたよ。せそうでな。いや、ちょっとそれハートフルエピソード求むわ。ハートフルエピソードっていう言い方なのかどうかわかんないけど、主人公に絡めた話でオナニーしちゃったんだっていう可愛らしい一面を見せてくれ。あ、ちょ、お尻の下反応しすぎ。グリグリ当たってる。お前もせそうでのかよ。カノの口からこれから最高のコメントがもらえるかもしんないんだから、おっきおちんちんで話遮んな。だって今、俺が座ってるこのベッドでしてたなんて言われれば、そりゃもうズボンがはち切れそうなほど痛い。しかもそのパンパンになったものをカノが優しく撫で続けてくれてる。それだけでいけそうだ。もっとよりももう、セックスの前儀は始まっていたんだね。知らぬ間に。
もうこのエロゲの特性上、普通にただトークしてるだけかと思いきや、見えないところでちゃんとご奉仕してくれてる。ちなみにどんな想像でした？あ、いい質問じゃない。池上明さんもびっくりのいい質問じゃないか。変態。いや、てめえ発信だろ、オナニー事情トークは。どの口が言っとんだ、お前。でも今の変態の言い方可愛かったな。責任取るって言ってたから、教えてくれるものかと。うん、言ったね。じゃあ、言うけど、その、こんな風に膝の上へ乗せてもらって、後ろから抱きしめられるの期待してた。乙女が過ぎる。ドエロインラン娘だろ、お前。なんかもうちょっとぐちょぐちょの想像してろよ。なんで可愛らしい等身大の女の子になってんだ、お前。だからその今、結構、妄想と現実がごっちゃになっててやばい。おい主人公、もうこの後取る行動は一つしかない。後ろから抱きしめろ。彼女が珍しくぐちょぐちょな想像じゃなくて可愛らしい乙女の想像してんだから、それを叶えてやれ。ああそうだったんだ。それで俺がベッドに座ったのを幸い膝の上へ乗ってきたんだ。じゃあカノの妄想通りに進めよう。次は何すれば。妄想の中で何されてた？お前実況者を喜ばせんのうますぎな。俺の望み全部叶えようとしてくれるじゃん、主人公。もうカノンの妄想通りに進めるとかじゃなくて、俺の妄想通りに進めてくれてるよ、今のところ。ド変態。いや、だからなんで？お前は後ろから抱きしめられるぐらいの想像で収まる範疇じゃねえだろ。どうせもっとぐちょぐちょした妄想を持ってんだろうなと思って聞いてんだ、こっちは。お前のがド変態なんだよ。カノンのためを装い、カノンにオナニーの内容を語らせようという俺のゲスな目論みはすぐに感化された。これずるくね？人にはぺちゃくちゃ喋らせておいてよ。あんたの手で。シャツのボタンを一つずつ外されて。思ったより具体的だな。もうそれ、未来日記とかになってんじゃん。妄想なの本当に。だけど俺の変態思考に乗ってきてくれるカノだった。絶対潜在的 M だ。いや、割と匂わせあったよ。MK。普段強気でオラオラ系のやつほど心の中 MK 強いからな。あかーん。唐突に来んな、お前。シャツのボタン一つずつ外されての描写、ガン虫かい。いきなりブラジャーと下着お披露目じゃないか。いやでも初セックスとなろう。今日という日は水色の可愛らしいフリル付き下着だったんだね、カノ。いやじゃあ、はみ出しクリエイティブ史上初のセックスカットシーン、いきますか。一人で長い時間待たせちゃって。あんたもシャワー浴びてきなよ。めっちゃスッキリした顔してるよ、お前。もう自己自己の自己の顔しないで。いやでもはみ出しクリエイティブで初めてセックスシーン見れたの結構感動ものだな。もう1年かかってるもんな、これ。あーいや、石鹸とかよそのシャンプーの匂いがすると日和に感づかれそうで。また日和。あいつは麻薬捜査犬か何かなのか。嗅覚良すぎだろ。カノの申し出を断ると、もはや諦めたような目を向けられた。ご愁傷様ですって顔すんな。あの子めっちゃいい子だから。あんたさ、ほんとヒヨリンが好きだよね。え、なんでそうなった？ヒヨリの鼻がいいよねって話はだっけ。さぞ呆れたことだろうと思いきや、カノは俺を小馬鹿にする様子は見せず、苦笑いを浮かべるだけだった。まあ、あれだけ可愛い妹がいれば、私でも大切にする。あんたがシスコンっていうよりも、ヒヨリンが可愛すぎるからいけないんだね。いや、マジでそれは共感できるわ。もう数多くエロゲ実況してるけど、ヒヨリほど献身的で可愛らしい妹のキャラっていないからね。ごめん、ヒヨリとは二人きりで暮らしてきたから、特別に気を使ってやりたいというか、おいおい、イケメン彼氏だけじゃなくて、イケメンお兄ちゃんの部分も見せてくんのかよ。いやでも、両親他界してるっていう設定を、まだパート一桁台の時聞いた時は、どう転ぶんだろう、重くなんないかなと思ったけど、少なくとも日和ルートまでは、この設定はプラスに働いてくれそうだよね。俺とカノが付き合ってる様子をそばで眺めてもらいつつ、その関係の進展を徐々に察していってもらいたいと考えてる。ちょっとだけ黒いな。だって徐々に察するっつったって、お前らもうセックスした後やん。一発で、あ、こいつらセックスしたんだなってなっちゃうじゃん。だから分かってるって。私だって、あんたとヒヨリンが気まずそうにしてる隣で、
いつも通りに振る舞える自信ない。いや、ある意味泉県に一人家族が増えたっていう風なポジショニングでカノは今後付き合ってほしいよね。泉兄弟ともども、ちょっと熊本での日和の枕元の姿とかを見てるから、なおさらカノルートだけど日和も報われてほしいっていう願いがあるというか。ていうか、あんたと付き合ってるって知った日和と顔合わせるのを今更緊張してきた。ああ、どうしよう。まあ、どちらかというと、付き合ってるっていう事実を知られてるよりも、セックス済みっていう事実知られてる方が、顔合わせるのめっちゃ緊張しない。それこそ、日和にまで伝染するで、その緊張感は。あ、日和にはカノが好きって伝えてある。何を？日和に話した時点では、まだ保留中だったけど、告ったのも伝えてある。生徒会の面々との調整も、日和がしてくれるって。まさか生徒会副会長の仕事に役員同士の恋愛の調整とかもさせられるとは思わないよな。いやでもせめて日和に付き合ったよって報告した後にセックスしてほしかったかな。こいつらすぐにセックスするもん。はみ出しクリエイティブ。